こんにちは、みちるです。いつもご視聴ありがとうございます。はじめましての方には少し自己紹介を。私は夫、息子、そして猫2匹と東京都内のマンションに住んでいます。今回は春の花が咲き誇った我が家のマンション専用庭のガーデンツアーをお届けします。何度もこのお庭を見ていただいた方も、新たに咲いた花たちをめでながらリラックスして楽しんでいただけたら嬉しいです。まずはテラスの右側のスペース。こちらはテラコッタの鉢で揃えています。プラスチックの鉢とは違って使っていくうちにいい雰囲気になりました。ラナンキュラスラックスが次から次へと咲いています。いちごの花も咲き始めました。毎年あまり世話をしなくても甘い実がつくので、今年も楽しみです。テラスと花壇の境目に作った植栽スペース。つるにちにち草が爽やかな青い花を咲かせています。その横ではボルドー色のヒューケラがつぼみを上げてきました。テラスの左側のスペースは昨年改造したようにグレーの色合いで仕立てています。2年目のクレマチスカートマニージョー。この花も難しい手入れは全く必要なかったです。それから寄せ植えに植えていたブラックチューリップがついにここまで育ちました。ブラックというよりはダークレッド。グリーンがにじんだ色合いがおしゃれすぎると悶絶しています。こちらのチューリップもつぼみがつきました。ただ6個ぐらい球根を植えたけど出てきたのは2つ。なぜでしょう。気づけばクレマチスのつるが勢いよく伸びてきています。誘引しないと大変なことになるので気をつけていきたいです。昨年鉢に植えた羽衣ジャスミンもすくすく育って窓の周りを彩ってくれています。つぼみもつきました。うっとりするような香りが漂うのが今から楽しみです。階段を3段上がって花壇エリアへ。このチューリップは夫がなぜか会社でもらってきた球根を植えたものです。黄色と白の組み合わせ、意外に可愛いです。青紫色の花はアジュガです。去年は 2,3 株だったのですが、株が随分増えて、しかも美しく咲いてくれています。花壇の左側のスペースは動画で一番紹介しているエリアです。種をまいたり苗を植えたりして今現在もりもりしてきました。4月になって咲き始めたのが金魚草。
そしてここの背景に植えられているのが木工バラです。たくさんのつぼみが待機中です。最近のお気に入りがこのクモマグサです。白い小花がとっても可憐です。最後に一番奥のエリアをご紹介します。ここは昨年土作りをして新たに作った花壇スペースです。野菜を育てているように見えますが、これジギタリスの苗です。その隙間にブラックチューリップが出てきました。昨年挿し木して育てたアジサイもこちらに一部植えています。この花壇はまだまだ発展途上なので、これからが楽しみです。以上、我が家の小さなガーデンツアーでした。少し花を摘んで部屋に戻りたいと思います。今日はこれからいちごのコンフィチュールを作ろうと思います。コンフィチュールはフルーツを砂糖で煮詰めたもので、ジャムよりも甘さ控えめ、さらっとしていて果肉感が残っているのが特徴です。とにかく簡単そうなので私にもできると思います。砂糖をまぶしてしばらく置いてからレモン汁を加えて火にかけました。そしてアクを取るのですが、コンフィチュール作りの肝はここです。とにかくアクがずっと出続けるので、ひたすら取り除かなければならないのです。コンフィチュールのお値段は半分以上がこのアク取り代だと思いました。出来上がりました。美味しそう。このまま飲みたいですが、ぐっとこらえます。続きまして、私のおやつにフレンチトーストを作ります。そうです。フレンチトーストにいちごのコンフィチュールを乗せて食べるのです。本来のレシピは卵1個に対して牛乳 100ml と砂糖大さじ 1.5 杯だったのですが、うっかり私は卵を2つ入れてしまいました。でも結果、今までで一番美味しいフレンチトーストが出来上がった気がします。弱火でゆっくりじっくり焼いたら出来上がりです。She wrote you a letter so you wouldn't forget
本日のドリンクはこちら。ドライフルーツが入ったとっても可愛らしい紅茶です。